少々空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。小さなお子様をお連れのお客様は手をつないでお降りください。安中春名の次は軽井沢に停まります。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Annaka Harina. Please watch your step when you leave the train. The stop after Annaka Harina will be Karuizawa. ご乗車ありがとうございました。高原です。19時43分発ったら6時25分長野駅です。1番線から浅間625号長野行きが発車いたします。次は軽井沢に停まります。はい、乗車ご注意ください。長野駅発車です。ドアが閉まります。
すいません。はい。これ次の新幹線、グリーン車の一番後ろの席に変えてもらいたいんですけど、間に合いますか？グリーン車の一番後ろですか？はい。間に合わなきゃいいです。16番の D でいいですか？はい。じゃあ11号車16番はい、ですね。ありがとうございます。すいません。ご乗車ありがとうございました。ただいまで16番の玉の630号東京駅です。ありがとうございます。東京駅発車です。ドアが閉まります。ドアが閉まります。こんばんは、土浦乗り鉄です。今日は安中春菜の発車ベルを聞きに、東京から来たんですけど、滞在8分とかその辺だと今の動画のように焦ることになります。これは反省しました。見てくれた方、ブレブレで申し訳ありませんがありがとうございました。